おアクアスドゥルルドゥンアクアスエイトドゥワレディオアクアス8金曜オイト、この番組は栃木県那須塩原市疎水スクエアアクアスの中にあります、スタジオアクアスから、なんか久しぶりの生配信ですね。今日お届けするのは上田エレニス、よろしくお願いいたします。それから下野太郎です。よろしくお願いします。そして私がレデオ鈴木、今日はこの3人で、お届けします。本当に2週間配信できなかった、さらにその前の週は配信はしたんだけど録画が残せなかったということで、ご覧なろうとした方には本当申し訳ありません。ごめんねということで、久しぶりの配信になります。今日もね配信してちゃんと録画も残せるといいんですけども、この3週間いろいろあったかと思いますが、なんか特別ななんか話すことありますかね。料理教室、ちょっとポルトガル語のそうまずポルトガル語ですね。Rádio Aquas 8, Quinho 8. Esse programa é transmitido do estúdio Aquas, que fica no estúdio Sosu Square da cidade de Nasu Shobara, estado de Tochigi, Japão. Esse programa vai de segunda a sextas-feiras, das 8 às 9 horas da noite, com personalidades diferentes para cada programa. Esse programa se chama Quinho 8 por causa de Quinhobi, sexta-feira, e 8 do nosso português, 8 horas. Então, hoje iremos apresentar o programa com o senhor Shimotsuke Taro-san, o senhor Galileu-san e eu, Helenice Ueda, queremos passar uma hora agradável juntos. Obrigada pela companhia. はい、obrigado. ブラジル料理教室。去年は配信しましたけどね。今年はね、残念で皆さん行かなかったけど、今年はね、パンデケージョ、もちもち感のパンデケージョね、ブラジルの。それとプジンデレイテっていうのはプリンけど、私はすごい簡単で作られる、チンでね、電子レンジでできるので、それで大きくね、あまり手前かからない、それで、20分でプリンができるのでね、皆さんがね見ることができたらよかったとか、それでひよこ豆のサラダも作りましたね。圧力鍋を使って、皆さんがちょっと怖いって言うけどすごく便利ですね。それで簡単な食べ物だったので、すごく皆さんもねおいしいって食べられたのですごく感謝してますな。よかった。美味しくいただきましたよ。そう、今年はごめんね。私今年は歌も CD もあったので、そのブラジルの音楽とかね、流して皆さんとカフェみたいのね、ディナーパーティーみたいの皆さんと味わって、すごくこんなにゆっくりして食べられたので、それも良かったですね。ブラジルの音楽、やっぱりボサノバとかですか。ボサノバとかね。そういえば小野梨沙さん来たんですよね。そうよね、この間リサオノさんハーモニーホールに来たんですよね。すごかったでしょ。よかったですね。皆さんの頭見たらね、後ろだったから皆さんの頭がねグラグラしとったのよ。もうとかね、本当は立ってちょっとこれ体でリズムを見せることができたら一番良かったって思う。やっぱりブラジルではみんな立ってこう踊っちゃうんです。止まらなかったらもうみんな立って踊るので皆さんが座れとかね、それでもみんなが立って踊ったらみんなもそれするので、そうですよね。みんな立ってると見えないですしね。すごく良かったな。いや、良かったですね。お料理、去年やった時、太郎さんがいらっしゃって、太郎さんはね、周波数一緒にちょっと硬かったけど、肉は向こうの方でお金の量で買うことができたので、
もっと薄くねカットするんだけど、それもなかったよね、機械とかね。なんとか牛肉は結構しますからね。去年いただいたのはご主人が。そうよ、主人は今年は行けなかったけど、私が全部圧力鍋とかして、それでお金が戻ってきたのよね。皆さんが払った分も1部か2部か戻ってきて、みんな喜んでたのね。そんなに肉を買うこと必要がなかったから、まあよかった。今年も去年もその後ドイツだかフランスだかいろんな国を巡って、今年も同じようにやるんですよね。3つの国の、先月がフランスだった、今月はブラジルと、来週はドイツの。ドイツのね、いいですよね。世界の料理いいですね。生徒たちの皆さんが去年教わったビナグレッジっていうのね、野菜とか刻んで酢とかと一緒に食べるのが本当に美味しくて、毎日じゃなくて時々うちでも作るって言われて、それは一番聞きたかったなとか、普段の自分の習慣ね、自分の、なんとか普通に家庭に食べられるものをね、教えたかったから。いいですね。また今年もずっとあって、この様子だと来年も再来年もってなんか続きそうな感じですけど、同じ人が来たりしてるんですか？またガラッとメンバー変わってくる。半分ぐらい同じだったよね。新しいメンバーで、その3カ国ずっとね料理学んでるんで、非常にいいイベントだなと思うんですけど、去年は本当ブラジル料理だけ参加させてもらったんですけど、いやすごい内容で良かったですね。今年も盛況だといいですね。あともう1週間ですか、あとドイツですかね。楽しみ。それでもう一つが覚えたのが、担当者の人が三浦さんっていう方が、その旦那さんがパラグライダーのインストラクター、それで今度の夏休みに孫を連れて行きたいなとか、パラグライダーのそうね、嬉しいでしょ。楽しみですね。それをまた話になるのでね。はい。皆さんの週はどうでしたか？何かありましたか？美味しいものをまた後で紹介して今回が初めてになるんですか？前回話だけしたんですけど、ただあれも録画残ってないんですよね。美味しいものの紹介をしていただくので、お楽しみにしていただければ。一番最後のコーナーかな、最後の1個前ですね、に、お店紹介をしていただきます。私の方はさっき言った小野梨沙さんに聞きに行ったのと、あと写真もですね、生配信で録画が残せなかった違うその後の配信できなかった日に、用意した写真を今日はご覧いただこうと思ってるんですけど、写真紹介しながらの方がいいですかね。その時にちょっと紹介するのと、ブログの方には僕もその写真上げてるんですけど、配信できなかったっていう、それが2週間前で、1週間前は同じ写真また使おうと思って結局ダメで、今日また新しい写真とか用意できなくもなかったんですけど、その写真をどうしても伝えたいなっていう思いがあって、そちらを持ってきてますので、後のコーナーで、見ていただければなと思ってます。ブログどうしようかな、同じ写真だからそれでは、番組の方入っていきたいと思います。今日は最初に、暮らしの扉、地域の情報をお届けするのと、次がトライアル商品の紹介ですね。はい。これも久しぶりですね。なんか、毎週用意していただいて配信できなくてまた返してもらってというのを繰り返してたんですけど、ずっと何週間も借りっぱなしじゃないんで大丈夫です。大丈夫です。そして、音楽1曲聴いていただきまして、仲良しの扉、
聖書の御言葉とブラジル、ポルトガル語講座ですけどもうしばらくぶりなんで、そうですどんな話なのかもう一回ちょっと思い出しながらそうよねやっていただこうと思います。そしてもう一曲音楽を聴いていただきまして、下野太郎さんのお店紹介ということで、よろしくお願いいたします。で最後に、懐かしの扉、6月に入って今回が第1回目になるんですかね、梅雨時の快適な過ごし方ということで、メールを募集していますが、まだ、配信もできてないところもあるんでしょうけど、メールいただいてないので、我々の話をちょっと聞いていただこうかなというふうに考えています。それでは番組の方を進めていこうかと思います。まずは、暮らしの扉、私の方で用意してきたのをちょっといくつか2つほど紹介した後に何かあればちょっと紹介していただこうかなと思います。写真が用意してあるので、小さいかな、いよいよ明日からですね、黒羽あじさい祭り。そうよね。今日テレビでもやってましたね。話して、黒羽のあじさい見事なんですよね。今日から明日から7月の10日までで、観光案内所とか無料休憩所開設で、入場料無料、駐車料無料ということで、あそこ、場所の館なども無料で入れるんですよね。あじさい、最初のでももうだいぶ咲いてきてますよね、あじさいね。そうですね。そうですね。フェイスブックでランニング出てます。ますそうですか。結構咲いてきてますよね。結構あじさいって夏季長いので、本当7月頃まで楽しめると思います。あとはお天気だったり、この写真のようにね、こういう素敵な浴衣姿の女性とかいると嬉しいんですけど、いい写真ですよね、これね。アジサイが綺麗で、この辺り、私も前に何度か行ってますけど、場所の区碑巡りができたり、あと大王寺とか石の彫刻とか結構綺麗なのがありますし、結構ゆっくり楽しめると思いますね。食事できるところもありますし、まだ私城山って行ったことないです。行くといつも人いっぱいで。城山、私も何回も行った。何回も行った。いいですね。すっごく美味しくて、懐かしい友達も紹介してくれて、それ後からちょっとピントが甘いけど綺麗な写真が用意してあるので、ピントが甘い。ちょっと甘い感じがしますけど、素敵な浴衣姿の、チラシですね。ポスターも同じポスターですかね。で、あとこれ同じチラシもらってきたところで同じようにヤナのチラシもあったともらってきたんですけど、ヤナももうやってますね。5月の1日から11月の第1日曜日または祝日までということで、今年は何日になるか。営業時間は午前10時から午後5時で、鮎の塩焼き、小定食っていうのがあるんですね。鮎の塩焼きフライ魚田っていうんですか、なんだ田楽になってるわけですかね、と、ライス冷ややっこ味噌汁おしんこ付きで1000円とか、空定食、鮎定食、鮎の刺身とか鮎釜飯とかいろいろありますね。去年私も行きました。そうです。教え子がいろいろな一緒に食べながら覚えるとか教えるとか、もう本当に楽しんでいろいろな店に行きましたので、それで黒羽の鮎を食べに行きました。黒羽観光鮎、観光屋なんですか。そうです。これうちも何回も行ってて、大体炉端焼きやるんですけど、4、5人いると炉端焼きで。なかなか自分たちで焼いて食べるのが、風情があっていいんですけどね。今年は実は私もちょっと明日か明後日かちょっと行くのですけど、黒羽観光やるのじゃなくて余市屋なの、あそこの料理も良かったよっていう話があるので、ちょっと行ってみようかななんて思ってます。どこの？
サブイになるんですけど、サブイの方、いつもだと先週実は行けなかったんですけど、田植え祭りが芦野であって、田植え祭り終わって帰りにそこ寄ってで昼飯とかっていうパターンが多かったんですけど、明日行ってみようかなっていうふうになっておりますが、そういう季節ですね、いい季節になってきました。そうですね。もう一つ実はあって、実は黒羽のあじさい祭り、私は来週行くんですね。明日は、サブイの柳で、来週は黒羽の、もう行く予定でいるんですけど、もう一枚これ写真。実は、来週、ユースホステルのイベントで、コミュニティガーデンナスクラブさんの、ホタルの湯出が25日の土曜日に行われますので、そこで、お邪魔して、夕食を食べてホタルを見て、で1泊した後、次の日26日の日曜日は黒羽のあじさい祭りというツアーいいなあ、こんなにいっぱい予定入っていいなあという予定でいますので、ちょっとその辺を今日は紹介させていただきます。まだ、募集しているようです。人数まだまだ空きがあるようなので、興味のある方はぜひぜひ、毎年同じようなイベントをやってるんですけど、大体この時期、ホタルの湯、ナスクラブさんでホタル一般開放してるのはその1回だけなんですね。で、我々食事しながら、見るんですけど、通常の、我々のユースホステルのイベントに参加しなくてもホタルを見ることはその日25日はできますので、その環境を維持するためのお金として1人300円いただいてるんですけども、それで、夜8時ぐらいがちょうどいいのかなに行くと、見られるということで、ちょっと遠いんですけどね、で、ここのところ何年か、ユースホステルの方でその日に、ホタルを見て1泊して、でちょうどその時期あじさい祭りをやってるということで、日曜日にあじさい祭りというのを何度かやってます。どいて五之助さんが名札も持ってきて、名札五之助さんが来てくれましたので、ちょっと後で参加していただきましょうかね。で、リムさん来てない？リムさんとリショさん、今日お休みになって。配信してます。はい、五之助さん、ご案内で。で、今ですね、あと今ホタルの話したところで、実はこれ、広報那須塩原、ホタルが表紙になってまして、こちらにもね、ホタルのイベントがちょっと書いてあるんですよ。これはこの近く、前エルフさん番組終わった後見に行きましたよね。肉町に、ホタルの保全してるところがあって、その肉町と鍋掛地区でやっぱりホタルの保全をしているところがあって、ホタルの光をゆっくり観察しましょうという、観察会が開催されます。紹介させていただきます。まだ大丈夫ですね。鍋掛地区が6月24日金曜日、この番組来週配信する時間ですね、午後7時から、集合場所は豊浦公民館、そして肉町は、6月30日、これも平日ですね、木曜日、午後7時から、肉町の公民館、ちょうど公民館の裏の細い川のところになるんですけども、そこで見られます。対象は小学生以上の市民、小学生は保護者の同伴が必要です。定員各地区20人で、費用は無料。申し込み開始日が6月13日月曜日からですから、今週もう申し込み、やってますね。申し込み問い合わせは、那須塩原市、本庁舎ですね、環境管理課、電話0287627193、この広報の方に出てますからね、持ってる方は見てください。公民館でも読めます。もうもらえますもう読めるってだけじゃなくて、ここにも置いてありますね。今これ持ってきたんですけど、観察マナー、ホタルは持ち帰ってはいけません。自然のまま観察しましょう。ホタルは光に敏感で、強い光を当てると発光をやめてしまいます。車のライト、懐中電灯、カメラのフラッシュなどが当たらないように注意しましょう。近隣に住宅があります。路上駐車する、大声を出す、ゴミのポイ捨てなど
迷惑になる行為はやめましょうということで、このような形でね、特集記事みたいな感じでありますね。興味のある方はぜひぜひこの6月5日号を見ていただいたらいいかなと思います。何かありますかね。そうね、孫に見せたらもう夏休みのね観察に、その絵を作ってで絵をね、してそれで持っていったのですごく喜んだのよ。そうですね。子供にはそれが一番。うちもね、あそこ南地区なので、学校でもちょっとこの辺の話とか関わってるんで、それで僕多分最初知ったんですけど、毎年のようにあそこ見に行ってまして、いいとこですよね。あそこで見られるのは大体平家ホタルなんですけど、今こちら写真出てるナスクラブさんの、は源氏ホタルが多い。はい、それではこの時期、楽しめるホタル、皆さんもいかがでしょうか。続きましてトライアル商品の方いきましょうかね。いいですか。じゃあベレンさんよろしく。文ちゃんも適当にこう声挟んで構わないですからよろしくお願いします。そうめんかと思ったらうどんですか。はい、皆さんのちょっとアップします。今年の冷たいうどん食べたいと思うでしょ。はい、それでこれはうどん、これはそばとこれはそうめん、一つずつが99円よ。安いでしょう。あら、一つずつが何束入ってんだろう。3束99円だから、うどんは4束4束4束4人前ね、そばが4束とそうめんがもう4束。100円にならないので嬉しいよね。すごいですね。家族みんな食べられるでしょ。それでもう一つの99円の見つかったのはね、これは大根おろし、水を注いだらそれで出来上がりよね。それでもっとね、驚いたのは長芋、山芋とろろですか。とろろ芋も水を注いだらネバネバになるのが99円よ。ちょっと試してみたいですね。ね、それでね、これも2つ入ってね、79円です。ネギ、分け木ですか。ネギね、うどんとか食べるときにはね、そばとかにパラパラしてそれで食べられるのが嬉しいでしょ。野菜すごい一食が安上がりでできそうですね。いいですね。今年もこれですね。値段と種類のがねいっぱいあるので、ぜひこの暑い夏にね、冷やい食べ物を欲しがるときはそうめんよね。これとあとめんつゆが必要ですね。そう。どのめんつゆが好きですか。めんつゆは結構安いやつですけど、かつお昆布、だしの醤油のめんつゆですけど。私は山さんを使ってるかもしれない。安くて美味しいですよね。そうですね。トライアルだとなおさら安いかもしれない。そう、先週はつゆ持ってきたけど、今日はこの山芋を持ってきたので、もう本当に新しいの、ね、食べ物って思って持ってきたけど、めんつゆもありますので、トライアル何でも揃ってますので、これプラスめんつゆでね、もう食事できますね。ただ僕ね、夏やっぱりそうめんよく食べるんですけど、そうめんとつゆだけだとやっぱりなんか栄養が偏っちゃうじゃないですか。だから何か野菜を取るようにはしてますね。そうですか。私の食べ方はそうめんは水に入れて、それも私の小さいなんていうの、茶碗じゃない、そばチョコ、
そばチョコっていうのね。そのそばチョコにめんつゆを入れて、それで氷入れるの。それでいろいろな野菜とかなんていうのみょうが刻んで、みょうがいいですね。みょうがとなんていうの大葉とか大葉ときゅうりも刻んで、それでなんとかもっとあれば梅も合いますね。梅もいいしと海苔、ね、刻む海苔、それでもっと僕ねやるのは冷やし中華風にやるんですよ。きゅうり刻んで、ハム刻んで、あと卵を刻んで。それもいいよね。今あるでしょ、そうラーメンっていうの。そうラーメン。そうめんとラーメン。ラーメンのつけ麺になって。それだったらつゆだけじゃなくてなんていうの、具をいろいろ用意して、ね、そういろいろ具とめんつゆじゃなくてなんていうの小さい種ごまタレのその中華ありますね。あとはね冷やし中華の中華もいいんですけど、僕はやっぱりそうめんでうちの田舎って冷や汁って作るんですよ。冷や汁ごますりおろして、そこに味噌入れて、でだし汁入れて、できゅうり刻んだの入れてってやるんです。あれもいいですね。中華はやっぱりね冷やし中華にしますね。今日も食べようかと思ったんですけど、そこの冷やし中華好きで。もう出ましたか？福岡さんの。福岡の冷やし中華まだ食べてないです。今日食べようかと思ってたんですけど、結局定食にして。あそこの冷やし中華好きなんですよ。唐揚げも乗ってて。そう、時々食べてたよね。はい、本当この時期、なかなか食欲とかなくなってきちゃうかもしれないんですけどね、しっかり野菜とかも取りながら、しっかり食べた方がいいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは一曲音楽を聴こうかと思いますが、用意しているのが、野田徹さんですね。ここのとこずっと聴いていただいてますけど、また久しぶりな感じなんでちょっと思い出しながら聴いていただこうかと思います。ミッドナイトレインボーというね、夜のミュージック、ウクレレになります。プラスか、おかけします。どうぞ。雨上がりのいつものレストランでもうずっとこうして窓の外を見てる日が暮れてあの街灯に小さな明かりが灯ったのいつの間にか忘れてたんだ僕
花火をしている残り少ない夏をしぶかのように海岸をほんの少しだけその一部だけがいつまでもリフレインするなんだかわからないこの胸のざわめきもう少しずつ消えて気がするよ誰にも言えない秘密を君とだから分け合えたんだそれだけでよかったのさ I can see the midnight rainbowいつまでも I can see the midnight rainbow 忘れないよ Have you ever seen the midnight rainbow 今でもどこかで Have you ever seen the midnight rainbow 見てるといいの Have you ever seen the midnight rainbow 忘れないでレディオアクアスはい、野田徹さんで、ミッドナイトレインボーを聴いていただきました、最初とね最後のところのねウクレレがシュッとしていい感じだと思います、それでは続きまして仲良しの扉、最初が、聖書の御言葉ですね、今ポルトガル語で初め出てるけど大丈夫よね。大丈夫？ポルトガル語からいきます。日本語からですね。日本語が
はい、日本語とポルトガル語と英日語。本語、ポルトガル語、英語ですね。はい、お願いします。はい、よはい、ろしくお願い日します。本語では、なんかピントが甘い感じするんだけど、と読めますかね。はい、ガリレオさんお願いします。クシュの、子孫はセパ、ハピラ、サプタ、こっちから読もう。テーマ。クシュの子孫はセバ、ハビラ、サブタ、ラマ、サブテカ。ラマの子孫はシェバ、デタン、創世記第10章7節第7節ですね。なんか明るすぎちゃいますね。明るさがあんま入ってないのかもしれないね。はい、じゃあ続きまして英語。ポルトガル語では、ポルトガル語ですね。Os filhos de Cuxi foram Seba, Havila, Sabita, Raamã e Sabteca. Os filhos de Raamã foram Sabá e Dedã. Gênesis capítulo 10, versículo 7. それで英語はリショウさん、いないな。レミさん、やってください。The sons of Cush, Seba, Havila, Sabta, Hama, and Sabteca. The sons of Hama, Sheb, and Dedan. Genesis chapter 10, verse 7. 本当また名前がいっぱい出てきましたけそうど、誰の孫だかそうひ孫だかよくわからなくなってきこのてますけど。ひ孫たちはね、ノアのひ孫になるんですよね。ひ孫になるの。そちょっのと説明クシっていうのは、ハムの子供。だからハムの子供がその、子孫のことだから、ノアのひ孫になっているね。もう孫がクシュがノアの孫、ハムの息子、はい、でその子供たち、そうです。ひ孫で、もう一つが、ラマの子孫は、ラマというのはラマもその、ハムの息子、でノアの孫で、その子供たちですからひ孫になると。名前を覚えきれませんね。ごめん。その、ハマっていうのは、はい、そのひ孫の子。まださらにその子供なんですか。その中の今私たちのクシのハマって入ってるでしょ。そうか、その子供だからさらにひ孫ヤシャゴになるんです。あれ、孫ひ孫ヤシャゴでいいのかな。そうですね。孫ひ孫ヤシャゴかな。もう日本語でもわかんない世界ですよ。すごい人がどんどん増えていきますね。そうね。じゃあ続きまして、ブラジル、ポルトガル語は、ポルトガル語はそうちょうど今アジサイのことを話して、それで先週もミミさん花持ってきてくれたんですけどね、実はね、番組で届けられなかったのが残念なんですけど。それで、はい、O Jardim de Hortênsias está florido. そう、O Jardim de Hortênsias está florido. はい、フロリードは花、咲いているのね。ジャージンは庭。ガーデン、ガーデン、そうそう。と、オルテンシアスはアジサイのこと。オルテンシアスがアジサイ。さあ、それで素敵な名前ですね。ねえ、それでアジサイの庭が今咲いてますのこと。庭が咲いてるんじゃなくて、アジサイの花が咲いた庭ですね。そう、アジサイの咲いてる庭が咲いてます。庭にアジサイの花が咲いてるってことですね。難しいですね。はい、そうですね。順番としては、花が一番最後になってて、アジサイ咲いてる花がですね。フロリードでフローリスっていうのね。庭が最初にあって、庭でその後にアジサイの花が咲いてる庭というふうに後ろから書かれてたんですね。はい。O Jardim de Hortênsias está florido. 今咲いてます。いいな。素敵な。アジサイって言ったら毎朝のこと思い出すな。はいはい。
マヤさんのお父さんがそのアジサイが好きだったのね。それでマヤさんがマヤさんの家に行ったらいろいろなアジサイの乾燥してるがあちこちにさ、飾りがあって、あちらは多いんですよね、あの辺りね、戸田の辺りとか、そうね、アジサイ結構多いですね。で実はですね、先週今日見ていただくバラの写真は見ていただいてるバラの写真、そこじゃないんですけど、ついこの間マヤさんちの近くのアンジェラガーデンっていうところ行ってきたんですよ。同じ戸田の辺りなんですけど、グリーンランドって言ったっけな、なんですけど、前にマーヤさんもそこの庭が素敵なんですって言ってたところ、初めて行ったんですけどね、実はウクレレの以前一緒にやってた仲間の方の家の久しぶりですって言ってきたんですけど、すごい素敵な庭で、今日はちょっとその写真持ってきてなくて、また来週とかあとブログの方でもちょっと紹介できたらなと思いますけど、どうしようかな、音楽の前にせっかくなんでちょっと写真の紹介しちゃいますかね。ちょっと写真の入れ替えが結構早いんでで、あと、太郎さんの写真もありますので遅く、実は先週じゃないな、先々週とバラの花出てきてますけど、配信で使おうと思ってた写真なんですが、順番からいくからスタートがこの次からですね。夏の原博物館、先々週5月の終わり28日からだったかな、骨博っていうのが始まって、これですね、骨博2016って言って、動物の骨、恐竜は残念ながらないんですけど、今生きてる動物たちの骨、もう死んじゃった動物なのかなで、実は、初日にクジラの骨格標本を組み立てるっていうのがあって、私参加してきて、これ2週間飾ってあったんで、今展示してるのは6月11日に組み立てたもので、次回は25日6月25日に組み立てをやるんですね。で、このバラ園は、その近く、三島にあります、ミルクの森っていうサンドイッチ屋さんですねのバラ園で、権之助さんの家の近くでね、前に木曜日に出ましたよね、ヒロさんっていう女性がね。それから、次の日曜日は那須岳に登ってきたんですけど、その前に八幡のツツジ見に行って、ツツジもだいぶ、もう終わりだったんですけどね、5月の終わりに、サラサドーダン、それから昼間に、チャウス岳に登ってきました。でこの週は忙しかったですね。でその話をしようと思ってたんですけど、結局2週3週とできずにいて、チャウス岳の山頂からの朝日岳三本槍の方に見たんです。これ写真ちょっと分かりにくいんですが、岩鏡っていう花きれいに咲いてたのを写真撮ってきました。で、山から降りて、今度ホタルの湯にあるナスクラブで、ティータイム、なんでこんなところでゆっくりしてたかというと、実はこの時ゆっくりとティータイムやったんですけど、ティータイムやって鹿の湯の温泉入ってゆっくりやってたんですけど、山から降りてきて、で山から降りてきて温泉入ったおかげで疲れがそんな出なかった、ゆっくりしてた理由っていうのは夜のイベント、29日の夜に、摂政石のところで御神火祭が今年に行われまして、それを見に行ってました。ちょっと残念ながら狐の写真はないんですけど、そんな、ことをここに 2,3 週間伝えようと用意してて伝えてなかったんですけど、その辺のことで骨博はまだやってます。夏休み中、8月の終わり頃までやってますね。で7月の夏休みの始まりと、8月中と今度は手羽先と手羽先っていうか手羽と、豚足の骨格標本を作る、身近なもので骨格標本を作るというイベントがあるんで、夏休みの自由研究にどうかなと。これも実に面白そうなんですけど、7月の18日だったかなと、あと8月の十何日かに、ちょっと詳しくは、那須野ヶ原博物館の方で確認していただくといいかもしれませんが、そんなイベントがあります。それでは音楽を1曲挟みまして、
どうしましょうかね。写真同じのを見てもらうよりその前に行っちゃいますか。美味しい写真用意してありますので美味しい写真は食べられないですけどね、見ていただきながら、次の音楽の時にでもちょっとそれも見ていただきましょう。下野太郎さんのお店紹介ということで、この写真見るともうどこか分かっちゃいますね。メンバー太陽さんですか。どちらに順番に来ますかね。黒磯の方の黒磯南教習所、地図出てるんだけど分かりにくいな。はい、分かりにくいな。黒磯南教習所のある通りにあります。店の構えはこんな感じ、はい、まだ新しくて綺麗な感じですね。そうですね。田園地帯にあるんで本当に分からないと気づかない曲がるところ気づかないと店に行けない。しゃれた感じですけど、順番に行くとお料理とか出てくるんですかね。早く行っちゃった。さっきのカウンター、席はカウンターだけなんですか。カウンター8席だけですね。戻る。はい、カウンター8席だけ。はい。なんかかっこいいお客さんが。そうです。ラーメングランプリで受賞した石上名前出てこないな。そういうグランプリがあるんですね。やってるんですか。昔テレビチャンピオンのテレビチャンピオン。そうです。のメニューでやってた人が食の道場っていうラーメン屋さんの育成道場をやってまして、そこで学んだ人ですね。それは知らない。なんか料理でこの辺としては本当に珍しいような宇都宮市内とかそういうところで出してるような創作系のラーメンが多いところで。宇都宮ってやっぱり多いんですか。創作系多いですね。あんまり創作系こちらなかなか、県北の方っていうとそう聞かないですけど、夫婦ってだっけ。夫婦ってそうですけどあんまりないですかね。こっちだと白河ラーメンとか米沢ラーメンとか結構ありますけど。ありますけどね。創作系ちょっとなんか写真が分かりにくいですね。タイとアサリでしたっけ。冷やしので最近始まったのがそうですね。これ美味しそうだったんですよね、写真。はい。ちょっと写真が分かりにくいですね。これ醤油ラーメンっぽいな。醤油ラーメンってこれも美味しそうです。でこれは香味油がいくつかから何種類かからかけるのを選べて香りを変えられるっていうラーメンになってます。香り変えられる。何種類かあると全部試してみたくなりますね。そうですね。ちょっとメニューも載ってたけどちょっと読めないかな。で結構期間限定で新作ラーメンとかもまだ4月の中頃にオープンしてまだ2ヶ月ぐらいしか経ってないですけど、店主さんがラーメン好きでいろいろ新しいメニューとかも出してます。これ混ぜそば。混ぜそば。納豆みたいなの乗ってるけど。ネギと肉と。ひき肉の上に卵の黄身だけがでかき混ぜていただく。で麺を食べ終わったら追飯っつってご飯を少し混ぜて、でそれでいただくっていう形。場所が黒磯の黒磯南教習所の近くですね。でその手前こちらからだとわらべっていう昔からの店があるんですけど、釜飯屋さん。そうです。そこを曲がってわらべさんのちょっと手前の方にできてます。
メンバー太陽さんですね。そうですね。でちょっと特殊なのが土日と休日しかやってるんです。あ、なるほど。普段平日は別にサラリーマンやってる方じゃないじゃん。サラリーマンかは分かんないですけど、普通の仕事やってる。仕事やってるんだ。じゃあでラーメンが好きで休日に始めたらしい。すごいですね。興味のある方はぜひぜひ足を運んで。作るのが好きのがいい食べ物できるね。すごいね。二足のわらじ。いや面白いですね。いや楽しみな情報。ありがとうございます。黒椅子の近い何か近い印がありますか？真鍋さんとか真鍋さんの看板のところですね。あとはフェイスブックでも情報を発信してるんで、メンバー太陽さんで調べてもらえれば出てくると思います。太陽。カタカナで太陽ですね。この辺もラーメン結構多いんですよね。本当。下野太郎さんの情報であちこちうまそうなところをだいぶ教えていただきまして。で意外と自家製麺の店っていうのが増えてきて。ここも自家製麺。ここは違いますね。東京の三河屋製麺っていう有名な店から取り寄せてるみたいです。麺はどんな感じなんですか？細い。細い片茹でにすると歯切れの良い、そこにいうパッツン麺っていう、下野の方、あちらの方に多い麺。豚骨なんだ、九州ラーメンみたいな麺ではない。九州ラーメンとは違います。あれは太いですよね。細いですよね。細くて針金とか言って竹風筑風っていうのはあそこなんかそんな感じですよね。あそこは太いかな。細いんじゃないっけ？あれ？太いかね。細いんじゃなかったっけ？なんか台湾ラーメンみたいな、台湾ラーメンって九州ラーメンみたいな。竹瀬か、竹瀬がそうですね。そう九州の麺みたいな感じ。それで少しもちっとした食感がある。ではないのです。ちょっとこれ食べてみたい。醤油とさっき言った鯛とアサリの冷やし麺を食べてみたい。魚系が好きらしくて、魚だしを使ったメニューとかが多いですね。冷たいのがいいって言ってましたね、なんかね。それがなんかね、そこにある白雪姫っていうところで冷やし豚骨っていうのが出てて、あれも豚骨ラーメンにしか見えないんだけど、実は魚系と豆乳。そう豆乳でした。食べると全然豚骨じゃないんですけど面白いラーメン。見た目は豚骨ラーメン。肉使っちゃうとどうしても油が固まっちゃうって話がちょっと興味ありますね。ちょっとというかかなり興味ありますね。皆さんいろんなラーメン食べてまた来週も美味しそうな情報をよろしくお願いいたします。お願いします。では音楽を、その写真を見ていただきながら、音楽を流したいと思います。また、野田徹さんでラ・パッションという曲を聴いていただこうと思います。いきます。どうぞ。本当うまそうなんだけど、ちょっとピントが甘いカメラ。
野田徹さんでラ・パッションを聴いていただきました。美味しそうな写真がやっぱりなんかピントがいまいちですね。設定の何かあれが解像度があんまり良くないからかな、ちょっとわからないですけど、ここのところトラブってたんでね、まずは配信できることが第一かなと思ってますので、そうですね。これ下野太郎さんの写真、僕ブログに上げてもいいですか？大丈夫です。僕のブログ、今回見ていただいた写真はもうすでにブログの方に上げてあるんで、ラーメンの写真をじゃあ、書かせていただこうと思いますので、そちらで鮮明な写真をご覧ください。こっちの動画の方にもなんかそういうのが分かるようにしとけたらしときたいなと思います。あと時間残りわずかなんですけども、最後に懐かしの扉で、梅雨時の快適な過ごし方っていうので、まあ最初なんで、最初と言いながらもうあと1回か2回しかできないかもしれないんですけどね、私の話をちょっとしようと思って、先週も実は用意してたんですけど、大体この時期になるとこういう格好で、中アロハシャツで、外こういうジャケットとか着てるんですけど、先週はもっと良かったですね。朝のアロハシャツ着てたんですね。でこれは外のジャケットも実は朝入ってるジャケットなんですけど、朝はさらっとしててすごく気持ちがいいので、朝のシャツ、それからこれ素材紙なんですけどね、帽子紙です、のこういうのを結構着ています。やっぱりさらっとしてで、日差しあるんで帽子必要なのと、あとどっかこう入った時に冷房がかなり効いてるところあるんで、夏場でも大体上着、長袖の上着を持ち歩いて、映画館なんかでもそうですけど、で上暑かったら膝にかけとけばいいし、でこれ実はもう20年以上着てるやつなんで、この前いいですね、デパートで新しいジャケットを見てたら、実はこの背中のこう割れてるところがほつれてたりとかしてるしもうあちこちこうシミだらけになってきてるんで、そろそろ新しいの欲しいなとかって思ってはいるんですけど、もう大体服も20年とか着るとあちこちで傷んできて、もう会社入ってまだ独身の頃はね、いっぱい買い揃えたやつがだんだん今ダメになってきてて、そんな時期ですけども、本当前にズボンの方もね、朝のやつ去年一昨年かダメにした。去年じゃねえや、もっとずっと前だ。塩原の観光マイスター学院行ってた時に梶飾りやったんですね。その時にその朝のズボン履いてって、もうあちこち傷んできてたんで、それでもうそれ最後に終わったら捨てようと思って履いてるんで、朝のズボンもすごく良かった。朝ズボンだとね、だんだんね、きつくなってくるんですよ洗濯するたびに。これがちょっと難点で、それに合わせて体こう痩せてきていいんですけどさっきのような美味しいそうめんとか買っちゃうとダメで、そんな話ですけども、本当、着るもの、本当朝というのがすごくおすすめということで、前回は朝のアロハシャツじゃなくてかりゆしですね、沖縄の、シャツに、ジャケットも朝、それからズボンも朝だとすごくさらっとして気持ちいいですということで、私の話ですけども、来週以降皆さんの情報をいろいろ聞きたいと思いますので、メールをお寄せいただけるとありがたいです。なんとか1時間配信できたようですね。最後はブラジル、ポルトガル語でご挨拶したいと思います。それでは皆さんまた来週お会いしましょう。チャオ。ボア抜いて。はい、いいんじゃない。後ろ来ちゃう。こんにちは。